極真の破壊兵器清水健を参戦。打ち負けない下がらないっていうのは空手で培われたと。清水、You are a very good fighter. But this time, you will lose.いやもうあの日を忘れたことはないっすね。4選手の熾烈な戦い、第3代フェザー級王座決定トーナメント。ボクシングから転向してきた篠塚です。キックボクサーに見えましたか？日本史上最強のパリピですね。すごかったっすね。篠塚調子乗りすぎでしょ。引き上げいいっすね。やってて気持ちよかったっすね。 KO ですね。僕はもう KO 主義者なんで。狂ってる犬でも顎を撫でればお腹出して横になるんで。あいつムカつくな。まあ俺がペットにしてやるよ。もうなくなってしまったものはしょうがないんで、ゼロから這い上がってまた返り咲きたいと思います。まあ、この上ない相手、ライズの中でもすごい勢いのある選手。スクリーンのブラックパンサーもリングのブラックパンサーも2018年大暴れしますので、乞うご期待。 Coming soon。まあ、キックルールでやらせてもらえたら僕は必ずリベンジする自信があります。勝負になりまして、結局出ることはない。電光石火、平拓也。123、3月24日、後楽園ホール。